ました。今回もドイツからお届けいたします。今回は特別に僕のガレージを紹介したいと思います。あれ、土パフォーマンス車持ってたっけと思ったそこのあなた、やっぱり僕クラスになるとやっぱりドイツガレージ一つぐらい持ってるんですよ。おい、どこ取ってんだよ。おい、すいません、失礼しました。はい、ここはドイツのミュンヘンにあるモーターワールドっていう施設になります。まあ、以前動画でご紹介させていただいたクラシックリマイズのちょっと似た感じの施設になります。もう言ったら車のテーマパークっていう感じです。でメインは、まあ、車の展示、まあ、あとはいろんなディーラーが入ってたりとか美容室が入ってたり帽子屋さんが入ってたりとか、あとは食事できるところもついてたり、もうとにかく車好きが集まって1日過ごせるような施設になってます。で今回ちょうどアメ車のイベントもやってるみたいなんで、もう駐車場がアメ車で覆い尽くされてますね。ご覧ください。まあ、意外や意外、ドイツアメ車の文化がすごくあって、もう街でも結構古いアメ車とか大きいピックアップなんか結構走ってたりします。で特に今回ちょっとイベントやってるんでたくさん集まってる。で入ってるディーラーももう本当にすごいです。もうメルセデスからロールスロイス、マクラーレンのディーラーも入ってますし、一番びっくりしたのはなんとブガッティも入ってて、シロンだったりだとか、あとは何だっけ、ベイロンなんかもたくさん入ってるという。さすがにちょっとそこ取れないんで、今回できる限り雰囲気をちょっとお届けしたいと思います。こんな感じで服屋さんがあったり、ご飯食べるところ、この辺なんかはちょっとクラシックリマイズと似た感じですね。で昨日ちょっと夕方夜来たんですけど、もう本当に座るところがないぐらいご飯屋さんもぎっしりも人が入ってて、車駐車場も普段もう街でもう見ても目を引くようなすっごい車に乗ってきてる。この車とかちょっと日本に輸入したり、もともとなんかその鉄道関係の施設だったみたいで、もうとんでもなく広いんですよ。ご覧ください、もうあっちからあっちまで、ちょっとあっちはマクラーレンのディーラーみたいで、もうマクラーレンが30台ぐらい入ってるんですけど、めちゃくちゃ珍しいスピードテールとか、あとは765とか、まあ、あとセナなんかも2台ぐらい入ってたりとかしたんですけど、ちょっとあっちは撮影禁止みたいです。でちなみにあっちの奥がブガッティの、ディーラーになってて、もう奥園の車たちがたくさん入ってました。でこっちはショールームなのかな。出たベイロン、すげー。言っておきますけれども、ここはあの本当に無料の特別な施設じゃなくて、なんかもうドイツの日常って感じです、はい、で上にはプラバスマリンのあのどでかいの、はい、であとはこのメインの大きいこの箱というか、まあ、ディーラーが入ってたりとか、あとは駐車場になってるんで契約駐車場として、まあ、いろんな方コレクションの車止めるところになってる。毎日イベントじゃん、もう。でこの辺が契約駐車場みたいです。4階建ての立体駐車場。見ていただけると分かるんですけど、ちゃんと全部ナンバーついてるんですよ。だからこれ誰かの所有物という。でもちろんその中にはこの施設のモーターワールドの車もあるみたいなんですけど、もう本当に貴重な車が。僕全然詳しくないんで分かんないですけど、カメラマン用のフェラーリがとんでもないのじゃないかと。レイトシーが入ってたり、プラが入ってたり、ご覧ください。なんと、911の GT3、しかもビッグカラーという。これやばいね。やばいですね。これ多分モーターワールドのライセンスプレートについてる。多分、モーターワールドの車なんだと思います。で、これ、このスケール感わかります？奥の方まで。で、とんでもない車がもう、入ってたりとか、あとは中にはこれ売りますみたいな、フォーセールみたいな書いてあるのもありました。あれなんだっけ、結構貴重なやつだね、997のスピードスターだっけ、覚えてない、忘れました、はい情報量が多すぎて忘れました。でこっちにはモアグループっていう、ちょっとなかなか説明しづらいんですけど、いろんなチューナー取り扱ってる、まあ、ボンドみたいな、まあ、中古車屋さんみたいです。で中にはロールスのなんかとんでもないのとか、アプトのコンプリートカーとか、奥にはブラバスのコンプリートカーなんかも販売してるみたいです。このモアグループのショールーム、このヤバさをご覧ください。こっちのダロー1966年製、なんと走行距離754キロでございます。ルーフの TTR
こちらも販売されてます。1億円ぐらい X クラス入ってたりとかドライバースのコンクリート、あとこの手前の車高低い車は、KTM のなんかすごい車みたいです。もう僕の知識は追いつきません。この感じでマセラティのディーラーが入ってたりとか、あとはこっちは全部契約駐車場みたいです。いろんな貴重な車が入ってます。これも多分誰かのコレクションってことだね。あ、これレストア屋さんか。クラシックモータースと書いてある。だからもう本当に車に関係ある施設が、施設っていうか会社がいろいろ入ってる感じ。 AMG GT のブラックシリーズ、ペトロナスカラーも、こんなのオートサロンで一回見ただけです。こんなの配線全然997のスピードスターじゃなかった。情報量が多すぎて。これがなんだっけ、991の50周年記念のやつ。カイザーグレーメタリックです。カイザーグレーメタリック、もう分かりません、もう。クラシックのところが延期になってる。なるほど、なるほど。ウィンドボード。ああ、バンパーのとことかね。50周年のポイント。で、内装もこの、千鳥格子の、映ってないかな。で、フォーセール、みたいです。これかっこいいね。このエンジンのところのフィン、めっちゃかっこいいじゃん、これ。あ、そうなんだ。あ、50周年だからこのエンブレムのところは50が、はい、ちょっと特殊なやつを、ね、野生のシロンも遭遇したしね、アウトバーンで。こんな感じでロータスの F1 あったりとか。さあ、今このザ・スタジオっていう BMW の多分ショールームだと思うんですけど、ここにはなんとご覧ください、エルビス。なんかこれエルビス・プレスリーが乗ってた車みたいです。なんか納屋で発見されたのを完全に修復した車みたいです。これが僕全然知らなかったんですけど、 BMW の507ってなっていう、まあ、いわばあのベンツの 300SL 的なポジションの車じゃなかろうかと思います。これ BMW メディアも今回行ってきたんですけど、この点じゃなかったんで、これむちゃくちゃかっこいいね。これだから本当だったら博物館でお金払って見るやつだよね。あ、これがレストアのその現在に至るまでの。あ、色変えてんだ。こんな展示があったりとか、あとはこっちは M1 だっけ、はい、M1 も今回あのいろんな施設とかミュージアムで何台見たんだよっていう。 M1 のコンセプトも、もう10台ぐらい見てる。で、ちょっとこっちはお見せできないんですけど、マクラーレンのディーラーとか。はい、ちょっとダメって書いてあるんで。そしてこちら、これレストアしたやつだよね。89,000ユーロということで、え、これ安くないじゃん。むちゃくちゃ綺麗だよね。で、このフックスのホイール履いて、はい、ちなみに今回の旅でカメラマンはフックスが欲しくなっております。で、このアメリカの安全基準にもうどうにか適合するためにもう打開策として編み出されたこのタルガ、この年式だとちょっと無理くり感を感じるけど逆にかっこいい。5マイルバンパーって言うんだっけ、はい、なんかその時のアメリカの基準でなんか使った時にちゃんとこう戻る設計じゃないとダメだった。こっちはちょっと映せないんですけど、こんな感じで奥までいろんな車屋さんだったり雑貨屋さんだったりが入ってます。クラシックリマイズとはちょっと違って、割と新しめな車が多いですね。ご覧ください、 AMG GT のこの赤ホロ初めて見ました。ピースターが入ってて675、そしてこのゲレンデに関してはもう全然わかんないです。なんかこれコンセプトなんですけど、書いてないです。28台しかなかった。なんか軍用のコンセプトかなんかで28台しかないけど、これが5000万円ぐらい。で、こっちは W111 のクーペが、これもむちゃくちゃ綺麗。これも多分売り物なんだと思います。で、なぜかここにヘアカットのメニューがあると思ったら、なんとこちらは美容室ということで。そう、こんな感じでセナー。で、この施設を誰か日本でやってほしい。
行きます、僕宣伝します。そうだね、だこの車文化ちょっといっぱい人がいるんであんまり撮れないですけど、こんな感じで見ながらご飯食べたりとかもできます。でこういうちっちゃい子供とかは、まあ、あとは女の人、もう年配の方から若い方まで、はい、そうなんだよ、若い女の子同士で来たりするんだよね。だいたい BMW ミュージアムがだってギャルみたいな2人いたからね、写真撮ってたよ車と一緒に。でちょっとじゃあ最後に紹介したいのはこちらです。これも知ってる方、詳しい方はピンときたと思います。まあ、34GTR、 めちゃくちゃ綺麗な 34GTR なんですけど、ご覧ください、日本名ワイルドスピード。これの主人公が劇中で乗ってた車、ブライアン・オコナーが乗ってた車みたいです。でこれあのレプリカじゃなくてリアルにその車みたいです。これアメリカじゃなくてここにあるんですね。で内装はこの OMP のシートになってて、これで僕もちょっとニュースで見たんですけど、あのポール・ウォーカーが事故で亡くなってからコレクションめちゃくちゃたくさん車のコレクション持ってたんですけど、あの家族によって結構処分されたみたいで、まあいろいろ多分世界中に散らばってるんだと思います。でその中のこの非常に印象的な劇中で乗ってたこの 34GTR は実はこのミュンヘンのモーターワールドに展示されてる。だからちょっとそのアメリカのそのハリウッドの映画でアメリカのその俳優が乗ってた車がドイツのミュンヘンにあるっていうのは少し意外なんですけど、こんな感じでやっぱり車文化があるドイツにその寄贈されてるのか、まあ、買い取ったのか分かんないですけど展示されてるっていうのはかなり印象的です。さあというわけでこれで僕らのドイツの旅は終わります。実は今回動画でお届けしてない部分ももちろんすっごくあります。でこれに関してはまあ社内で共有してお客様にまあいろんな面白い話だったりとかいろんな提案ができるようにしたいと思ってますんで、ぜひボンドグループよろしくお願いします。というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録も忘れずにお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。213キロでぐんぐん離すっていう大体音一緒だなと思ったんですけど、カプリストオートモーティブゲームベーハー、もう全部プログラム通りにマフラーが、あ、これウルスのやつ、ウルスのやつみたいです。だからこれもうカーボンの目があるから適当に張り合いっていうのじゃなくて、この釜に入って高温高圧かかることによって硬化すると。全然かっこよくなるねこれ。もうスーパーカーからクラシックからアルビアの Z8 ロードスター、こっちはマスター。子供たちが現地に戻った時にあの何ができるか、ハローハロー、ちょっと本当に村なんです、村なんですね。カーボンの目もあのオーダーでいろいろ細かくできるみたいです。黒いスワロフスキーがついてるそうです。よくよく出てくるみたいな。あ、乗っていいんですか。このレザーとパンチングとステッチ、動画ドクター早く乗れって言われて、なんか下回りは、あ、やっぱり全部足回り組み替えてる。すげえ、めちゃくちゃスムーズなんだけど、だから本当にタイムスリップできるこがあるんで、ぜひ見ていただきたいんですけど、本当にメルセデスがそのテスターを借りに来るぐらい、全部トリムがマットのこの赤にペイントされてて、どこまで行ったの、やってまいりました、クローラー。こんなブランドに成長していくような感じが今日しました。G1 っていうのがもう信じられないぐらいめちゃくちゃ速かったです。これお客さんの車みたいです。実は日本からのオーダーになります。ディフェンダー、これ実はそのデルタの社長の車みたいです。わ、すごい。
ただ1本でなんと2トンまで耐えられる設計になってるそうです。さったこれですね。かわいい。